ザハイマーもいいとこだな。ほら、こんな感じ。いっぱいいます。はい。Okay.
So before we dismiss for Sunday school, I'd like to call up all the children and youth and up front. I'd like to share their 3 minutes of their short message for you guys, just as usual. So just come forward. Only the youth. Trust or her, make any extra efforts to be a Christian. Sure. Maybe not. We didn't pay anything. Right? Really? What's that? To be a child of God. You know? But Paul said, but at least these guys, all the athletes, they pay or they put their own life just for this day, for, you know, the World Cup once 4 years. So at least 3 and 11 months, they put their whole efforts for just this day. Because they want to be qualified. Even education, when I started in college, I did so much money, so much energy to just get a degree. There's so much effort. But, you know, even all the qualifications that exist in the world, we always have to pay. I'm talking about this morning is, like I said, you are not paying anything. You know why? This verse is actually going to share the same verse for the adult service that I'm going to show you. Did you read that out loud? Go. It is through His Son that we have redemption. That is our sins have been forgiven. There are big words there, redemptions. But simply, you are that's why, you know, gospel salvation is absolutely free. Is that right? Right? Absolutely free. But something we cannot forget about is that salvation is based on Jesus Christ. It's free, but it's based on His bloody cross of Calvary. So we can't forget that. And just remember that when Paul said, God has qualified you. Here's my child for you. As you are called by the child of God.
daijoubu? She always said, but not only that, you know, she started praying. That's quite easy, yeah. Right? Without asking you, I mean, her, she started praying, of course. Because what Paul said that, listen carefully, we're going to finish up in 27. God who has qualified you to what? Share his kingdom. We are not to save for ourselves, but we are saved to share his goodness and his kingdom. So maybe you can start praying for the others this week. Pray for your mom. I know unfortunately he's his mom sick right now. Why don't you pray once you get home? Can you do that? We are here to share his. So why don't you pray with me? Father, please give us opportunity to share your goodness, your kingdom, your salvation to the others throughout this week. In Jesus' name. Amen. So you guys dismiss. Thank you, Simon. Okay. Upstairs. Okay, so all the children go upstairs, and adults will stay here. And please wear me the next 35 minutes to listen to my preaching in Japanese. We have our bilingual service every first week of every month, but we usually connect in Japanese, so please wear me. But, ステージを開きたいと思います。この朝はコロサイ人の手紙の、if you have a Bible with us, let's open to Colossians chapter 1. Verse 9 through 14. コロサイ人の手紙に入りまして、今日で3週目ですけども、ご一緒にこの朝は9節から14節までですね、お読みしたいと思います。よろしいでしょうか。少し大きなことですね。ご一緒にですね、Let's read our words together, shall we?In all in Japanese. 3. はい。こういうわけで、私たちはそのことを聞いた日から、絶えずあなた方のために祈り求めています。どうかあなた方があらゆる霊的な知恵と理解力によって、神の御心に関する真の知識に満たされますように。また、主にかなった歩みをして、あらゆる点で主に喜ばれ、あらゆる善行のうちに実を結び、神を知る知識を増し加えられますように。また、神の栄光ある権能に従い、あらゆる力を持って強くされ、忍耐と寛容を尽くし、また、光の中にある聖徒の相続分に預かる資格を私たちに与えてくださった父なる神に、喜びを持って感謝を捧げることができますように。神は私たちを暗闇の圧政から救い出して、愛する御子のご支配の中に移してくださいました。この御子のうちにあって、私たちは贖い、罪の許しをいただきます。ね、一言お許したいと思います。Let's pray. 天の父なる神様、主ご自身の素晴らしい名を心から崇めます。あなたが私たちをその恵みの御手を持って今日も主の御前に集めてください。主ご自身の御言葉を通して、父はあなたの御心を私たちに語ってくださることを覚えてありがとうございます。パウロがこの朝祈ったように、霊的な知恵とまた理解力によって私たちの命を満たしてください。主よ、あなたが私たちに悟りを示したいその御言葉の真理を、どうぞ一人一人に、またこのしもべにおいても、あなたが語ってくださいますように。素晴らしい心心から期待します。また御言葉が私たちこの一週間の歩みの糧となり、また土台となり、道となり、光となりますように、私たちを導いてください。主よ、キリストの皆によってお祈りいたします。改めまして皆さんおはようございます、私たちクリスチャンというのはですね、祈る人々であると思うんですね。でも同時に私たちクリスチャンというのは祈られている人々である。今日このところから少しですね、御言葉を解き明かしていきたいなと思うんですね。私たちは祈られているものである。私も皆さんの祈り、皆さん私のために祈ってくださっていると思いますけど、祈りがなければ毎週このようにですね、講壇に立つことが先週もですね、久しぶりに両親と話をしていまして、日本から覚えて祈ってるよ。その言葉で私は本当に励まされたんですね。
まあ、彼が言うならチャールズ・スポージョンというですね、まあ、イギリスを代表する、まあ、説教家がいますけど、彼がですね、まあ、ある方にある時このように聞かれたんです。あなたの説教の秘訣は何ですか？するとですね、彼はおもむろに、まあ、礼拝前だったんですけども、教会の地下室に連れて行きます。で、そこの扉を開くと、何百という人々が彼のメッセージのために祈っている姿があったんです。で、彼がこう言うんです。これですって言うんですね。まあ、彼は非常にメッセージの、まあ、なんていうんですか、賜物も溢れていた人物だった。しかし彼は祈りです。私も、もっと祈られたいな。ちょっとした聖なる欲ですね、これは。ぜひ皆さん、私のことを覚えて祈ってくださればと思うんですね。でも少し見言葉戻りますね。今日読みませんでしたけど、7節において、まあ、エパフラスという人物が、登場します。実はこれはコロサイ人の手紙においてはキーとなる人物なんですね。なぜかというと、彼はまさにコロサイ出身の、まあ、人物。まあ、私はまあ愛知県、生粋の愛知県民ですけども、彼はまあコロサイの市民であったわけですね。で、彼を通して福音というものがコロサイ、まあ、少なくともこの手紙が届けられている。まあ、皆さん、この福音が伝わるというところにおいて、時として神様は私たちにこの啓示、まあ、最近ではですね、この海教徒、イスラム圏の国の人々がですね、夢の中でイエス様と出会って、まあ、ISIS の戦闘員だった方とかですね、夢の中でイエス様と出会って救われてくる、まあ、こういう話も稀にありますね。でも、多くの場合、福音というものは、人が媒介として、すなわちこの人格的な通路というものを通って、エパフラスを通してこの福音がコロサイに届けられている。私たちを通して福音が伝えられているもの。ですからそのことを覚えるときに私たちはこのバンフという地域に置かれている一つの目的、意図というのをですね、改めて考えたいと思います。皆さん、今週金曜日ですね、プロスペリアンチャーチのプロパティで私たち、野外礼拝をします。おそらくこのバンフのメインストリートでこの賛美をするというのは多分過去20年、としこさんありました。バンフのメインストリートって私は多分聞いた、私が知る限りではない、まあ、この公園とかでですね、まあ、礼拝をすることは私ありますけど、まあ、このバンフのメインストリートで私たち、まあ、今週の金曜日でぜひ皆さん5時から6時1時間だけです。15分だけでもいいです。ぜひ一緒に来てください。ちょうどあのハイスクールの横の四つ角のところですね、教会のプロパティで一緒に賛美したり、まあ、トラクトを配ったりします。でもこの地域を祝福するっていうことを語るときに、ここに一つ教会の役割があると思います。それはただ単にこの地域が経済的に物質的に豊かにされていくということだけではないんです。これ実は先週の金曜日祈り会でも分かち合ったんですけども、父となった時の17章、これは後で開いておいてください。26節27節において、神は時代ごとに人々を起こし境界線を設け神を求めさせるためであるという、こういう言葉がある。地域が祝福されてくるときというのは、そこの地域において誠の神を知る者たちが起こされていくという考えでしょうか。このために私たち教会がまさに日々取りなしている、まあ、このように伝道する機会がですね、まあ、今週与えられていることを本当に覚えて、共にそこに加わってくださればと思いますけども、でパウロがこの朝御言葉に戻りたいと思います。9節においてまず語ることというのはここなんです。私はあなた方のことを祈り求めています。いいですね。私はあなたを祈り求めています、ことを祈り求めています。彼は第一に祈ったことというのは、決してこのコロサイが豊かにされる、物質的に豊かになるということではない。でも霊的な、何とか言いますか、知恵と理解力に満たされる、ちょっともに言ってみましょうか。霊的な知恵と理解力、私たちが霊的に成長するということが彼の一つの願いなんです。私の娘ゆいかちゃんですね、最近箸を使うようになったんですね。でもちょっと前までは私たちがスプーンで口元にですね、まあ、今でもたまに補助が必要ですけども、スプーンでこの食べさせてあげているわけですよ。でも最近自分でこの昨日もよるハンバーグをですね、箸で掴んで食べるっていう、すごい喜んでるわけですよ。 She was really happy last night using a chopstick, my daughter by the way, by herselfShe's growing. It's really neat to see that. But, でも私たちはいつまでも誰かにこのスプーンで口元に食べ物を持ってきてもらっているような信仰生活で OK。もちろんそのようなシーズンを通ることはあっていいと思いますね。でも救われて1年、3年、5年経つ中にあっても、私たちがいつまでも誰かに言われなければ、
誰かに励まされなければ、もちろん励ましては私も今でも必要です。でも誰かにしてもらわなければしないという信仰のステージはいけないと思います。で、私はあくまでも日々成長していかなければいけないんですね。この際のこの手紙の目的というのは、これ先週少し触れました。この当時、コロサイの教会には非常にこのカルト的な異端的な教えがはびこっていた。まあ今でもそういったいろんな信仰宗教などがありますけども、この当時は特にそういった風潮が強かったんですね。でその中にあってあなた方は霊的に目覚めていなければ、ですから私たち教会に当てられているというのです。あなた方も惑わされてしまう。皆さん、実は私たち何気なく生きているこの社会において、非常に多くの価値観や道徳観というのは壊されている。私このことをですね、改めて気づかされたのがこの夏ですね、この中学生のための学びを、凛太郎と、ほうちゃんと、アナが、来れたんですけども、その学びをする中で、そのある一周の学びにおいて、この性のことについて学んだんです。男女関係の性的なことについて。非常にこれインパクトがあって、彼らも良かったって言ってくれたんですけども、結婚について、お互いの関係について。で、私がある言葉を語ったときにですね、男女関係の言葉について、特に女の子たちがですね、顔をあからめて、What are you talking about? そのようなリアクションをしたんですよ。で、私は聞いたら、なんでそういったリアクションをするの？で、結婚というのは神様が本来定めた美しいもの。結婚というのは神様が一つシステムとして作り上げた素晴らしいもの。でも、私たちはこの世の中に出回っているさまざまな、特にこの性に関する言葉を聞くときに恥ずかしいと思う。それはなぜかというと、私たちがまさに間違った壊れた価値観の中で生きている証だということ。そしたら彼らは、そういうことか、このような感じで反応していたんですけども、まさにそうなんです。私たちは霊的に目覚めていなければ、知らず知らずのうちにこの文化に染まってしまうということがあると思うんですね。少し話を戻したいと思いますけども、人々が祝福されるための祈りというのが、この朝パウロが語る一つの祈りなんです。それは何かというと、9節の後半なんです。神の御心というものが私たちに表されていく。神の御心というものが、皆さん、私たちが本当に人々を祝福するときというのは、その人の人生に、純ちゃんの人生の上に、ただしの人生の上に神様の御心が表されるということ。私の願った通りに祈りは進まないかもしれません。いや、多くの場合進まないでしょう。でもその方の人生の上に神の御心が表されていく。皆さん、誰かの人生を思い起こしてみてください。ヨブの人生においても、自分の妻を失い、自分の息子娘たちを失い、家畜を失い、私だったら信仰を貫けたかなと正直思います。すいません、信仰なくして。でも私がもしヨブの立場だったら、本当に42章まで信仰を貫けただろうか、私は思うんです。でもヨブが42章の10節においていいですね。その時まで3人の友人がヨブを眺めるんですね。他人事のように、もうあなたは神を捨てなさい、奥さんですら捨てなさい。でもヨブが42章の10節で友人のために祈った時とかありますね。 When he prayed for the friends、友人のために祈ったときに、ヨブは2倍の所有物を手にしていく。私たちはこの目の前の状況を選んだので、主の御心を判断しやすいですけども、ぜひ皆さん、今日のメッセージこうですね。神の廃材なんです。ちょっと行きましょうか。神の廃材。すなわち、最後まで私たちは、神ご自身のマスタープランというものを信じる。いいですか？最後まで。私はここが一つクリスチャンの恵みだと思います。クリスチャンは最終的に祝福されるもの。アメン。言ってみましょうか。クリスチャンは、私は最終的に祝福されるものです。最後まで私たちは御言葉を読まなければいけない。最後まで私たちは神様の廃材というものに信頼しようではありませんか。で、この私たちが主の廃材を信頼する上で、今日3つのポイントですね、時間が許す限りですね、見ていきたいと思うんですけども、まず一つ目は、私たちが成長するということなんです。実はこれがパウロの信仰者、牧会者としての一つのビジョンであった。それは成長し続けるということなんですね。一箇所に言葉を読みしたいと思いますね。ローマ人の手紙の14章の19節、読みしましょうか。
3、はい、そういうわけですから、私たちは平和に役立つことと、お互いの霊的成長に役立つ。英語では mutual edification。Well, in other translations, say building up one another. Building up one another. まあ、ここにおいて書かれてますけど、まあ、英語では、in English, let us therefore make every effort. 努力しなさいってことですね。私はお互いに成長するために努力しなきゃ。皆さんどうですか？今、皆さんがですね、この私、グレースチャーチとしてお互いに、一人だけではなく、一人よがりではなく、お互いに成長するために何か努力していることってありますか？いや、みのる先生が知らないだけで私は陰ですごいやってるんですよ。って言われる方もいらっしゃるかもしれませんね。でも私が知るところでは、松田舞ちゃん宅のですね、家の、まあ、セルチャーチですね。毎月一回人を招いて、食事を振る舞って、共に賛美する。これお互いの成長のための有益な話ですね。また、まあ、バイブルスタディであったり、まあ、プレイヤーミーティングというのも、共に来て私たちは祈るわけです。お互いがこの成長するための、まあ、エフォート、努力というどうでしょうか。まあ、私たちはですね、この見えるところの成長で、まあ、人を測りやすいというのは確かにあるんですね。まあ、先週ジェフリーが、まあ、トヨさんの孫さんが来てくれてですね、私最後に会ったの半年前ぐらいだったと思うんですけど、まだ身長が165センチ、私と同じぐらいだった。今回やったのも180。今の通り3ぐらいですか。もうあまりの大きさに私は成長したなと思うわけじゃないですか。今までできていなかった方針に私たちがまあ関わってですね、まあ、例えばその11やいろんな現金のことに私たちが関わる、まあ、その中で私は成長をもちろん見ることができるんですけど、もう一つの大切な側面というものはここが大事なんです。神と私たちは人格的な交わりにおいて成長する。神様との人格的な交わりにおいて成長し続けると。実はですね、この人格って非常に大事なんです。皆さん素晴らしい賜物をいただいてますね。まあ、数字も音楽も、まあ、ある方は人を励ますということも。人格が伴っていない賜物というのは人を高ぶらせるんですね。これ以前皆さんにお分かちしたと思うんです。私は学生時代、癒しの賜物が欲しかった。ある先生のように手を置いて祈った人が癒されている。でも私の人格が伴っていなかった。まあ、故に与えられなかった。私たちが求めて与えられないのには与えられない理由があるんです。それは神が私たちをその中で人格的に整えていく。もし人格が伴っていない中で私たちが何か与えられた場合、私は高ぶってしまうんです。違いますか？結果的にそれは私たちを不幸にする。私の人間関係を、私自身の魂を不幸にしてしまう。ですから賜物というのもそうです。また皆さんが祈り求めるものもそうなんです。私の人格的な形成というのは神様の沈黙というのは必ずしも神様は聞いていないと。大切私が神がこの今通しているこの試練を私に何をしようとしているのか。その一ついろんな要因があると思う。一つは私たちが主とのこの人格的な交わりを育む。これぜひ皆さん覚えてください。イエス様がですね、イエス様もいきなり成人になったわけではなくて、最初は赤ちゃん。イエス様はこの成長する中で、あのルカの福音書の2章の52節に見て、イエスは成長し、知恵が進み、ここからですね、神と人とに、Jesus was in favor in man. 神様はと人に好意を得たという、こういう表現が出てくるんです。で、実は同じ表現が第一サムエル記のですね、2章の26節にも出てくるんです。まあ、そこにおいてはサムエルという、あの少年サムエルがですね、これに、He continued to grow, Samuel, 1 Samuel chapter 2, verse 26. He, ますます成長しという表現ですね、日本では。ますます成長し、同じように主と人に愛された。神様は、私思うんです。成長を愛することなんです。何ですか？神様は成長を愛することなんです。皆さんが洗礼を受けたその日から今日に至るまで、どうでしょうか？成長されてますか？私から目をそらさないでください。どうですか？特にこの神様との人格的な交わりで、ぜひ皆さんこのことを誤解がないように伝えていきます。パウロは、まあ、多くの場合この教会にやって手紙を書く
あのコリント人の手紙の第2コリントの3章の18節において、あなた方は栄光から栄光へと死と同じ姿へと変えられていく。つまり私たちが死と同じ姿へと成長していく。でもあの結びの言葉はこう書いてますね。それは御霊なる主の働きです。南先生、今は成長しなさいって言ったじゃないですか。でも成長させてくださるのは神様なんです。でもここのところを押さえてください。かといって私たちは棚からボタン押しの信仰のようにですね、何もしなくてポケッとして、そういうわけではない。パウロが切に求めたように、私たち切に主を求めていくんです。切に主を慕い求めていくんです。その中で主が成長させてください。先週ですね、私たち結婚記念日、last week that we had a wedding anniversary, first wedding anniversary, me and my wife ね。で、まあその、まあこの結婚した当初からですね、私たち、まあこれ以前皆さんにお分かりしたと思うんですけども、私この聖餐式っていうものを作ってる。で、その中でいつもキリストの愛によってお互いを愛せるようにっていう、こういうまあ祈りをいつもするんですね。Ever since we're married, is actually first day we're married.We've been doing the communion service every night at the supper tables between you know, family. And we've been, kept doing that until this point. And we always confess in communion service, so let us love one another by the love of the Christ. Not just our emotional, our human you know, love, but love of the Christ. まあこのようなことをいつもするんですね。で、よく聞かれるんです。キリストの愛によって愛するってどういうことですか。で、その答えは非常にシンプルなんですね。私このように答えます。それは私があなたがキリストを深く愛することですよ。私たちがキリストを深く愛していくときに、不思議とですね、もちろんいろんなありますよ、夫婦関係。昨日私と妻は少し怒らせてしまったんですけど、いろんなことあるんです。でもおのずと神様の愛がですね、家庭を治めていくんですね。これは私はどのような状況に一人であったとしても、また日本に家族を置いたと同じなんです。私が深く主を愛していく中で、神様の愛がそこに表されている。で、私がこの深く主を愛する中で、今日二つ目のポイントなんですね。まあ、そこに入る前にですね、ここです。十節なんですね。私たちの歩みが変えられていくんです。私たちの歩みが主に喜ばれるものにされていく。実は私たちの祈りの多く、ぜひ皆さん、日々皆さんが祈られている祈りをもう一度吟味されたらいいと思うんですけども、実案外私たちの祈りの多くというのは、私の見えるところを変えてくださいという祈りが多いと思うんです。もしくは誰かのこういった習慣を、あの人のこういう言葉ですか、まあ、そこまで祈る方はいないかもしれませんけど、大体私たちのこの弱さを変えてください、そういう祈りも私は素晴らしいと思うんです。でも大切なのは、私の歩みが変えられたら私たちを愛するのではなく、私が主を愛する中でいいですか、パウロが祈るように、私たちのこの霊的な知恵と理解力が増し加わる中で、今日の十節のことなんです。歩みが変えられます。私の生き方が徐々に変化していく。皆さん、成長というのはですね、絶えず人の関わり、人との関わりというのが求められると思うんですね。ぜひ皆さん、主との人格的な交わり、日々大事にしてください。ある牧師先生が言ってましたね。一週間ほこりかぶった聖書をふっと吐いて、ポンと叩いて、教会に。そういった信者をフーポン信者と言って、面白い先生だな。ぜひ皆さん、フーポンクリスチャンにならないでくださいね。ぜひ毎日聖書を開いてですね、主とのこの人格的な交わりというのを大事にしていただければと思います。そしてその中で、今日二つ目のポイントです。すみません。それが11節。私たちは、あらゆる力を持って強くされる。聖霊に励まされるということ、主の力によって強められるということ、これ私たち必要です。皆さんもそうじゃないですか。パウロが、ね、エピソリトの手紙の6章の、まあ、10節から御霊の武具を身につけなさいという励ましがありますね。胸には正義の胸当てを、頭には救いの兜を、腰には真理の帯を、御言葉の剣、信仰の大盾、福音の備えを履きなさい。でもあの御言葉を10節から語り継げる前に一箇所見てみましょうか。まあ、これ11節、まあ、ちょっと読んでみましょうか。悪魔の策略に対して立ち向かうことができるために神のすべての武具を身につけなさい。ここからパウロが
まあ、先ほどから何を身につけなさいということが語っていくわけなんですけども、この一節前ですね、ここに入る前の御言葉が大事なんです。10節です。3、はい。終わりに言います。主にあって、その対応の力によって強められます。アメン。私は何を身にまとうにも、何を得るにも、また知恵や経験を積むにも増して、主ご自身の力によって日々励まされなければいけない。ダビデ自身の生涯を振り返るときに、彼はまさにこの主によって励まされた器でしたね。皆さん、ゴリアテ少年ダビデがですね、ゴリアテに立ち向かったとき覚えてますか？王であったサウルがですね、私の家中鎧を着なさいと。でもそれを言ったときにもうあまりにも重くて動けなかったんですよ、ダビデは。多分トロイぐらいだったでしょうね。もう少し小さかったかもしれません。ダビデはどんな格好で行きましたか、戦いに。普段着で行くんですよ。イスラエルの全ての民が恐れたあの強敵に普段着で滑らかな石を見つけ、普段着で、私ここにクリスチャン生活の姿があると思うんです。私は何かを身にまとわなければいけない。もしくはある宗教のように何かを買わなければ不安が恐れが、そんなんではないんです。まあ、でも強いて言うならば、私たちはあのテトスの2章の10節、神の御言葉を聞かざり、主の御言葉を日々身にまとうものである必要があるかもしれません。強いて言うならばですよ。そのようにダビデは主の言葉によって振り立つんです。それと私の大好きな言葉ですね。イスラエルの先人の神、万軍の主の皆によって私を前に立ち向かう。アメン。イスラエルの、私たちは日々主の皆によって立ち向かう。今日夏江さんから朝メールがあって、ちょっと体調を崩して今病院で点滴を打ってますっていうメールが朝まあ6時頃だったんですけども、まあ覚えて祈りましたね。でもいろんなこの家庭状況、種子のいろんな問題の中で私たちは弱ること。でも、ぜひ皆さんそこにおいてともに宣言しましょう。私も実はこの朝この御言葉を宣言してきたんですね。私たちは主の皆によってこれをすることができる。アメン。ともに言ってみましょうか。主の皆によって私は立ち向かいます。主の皆によってなんです。使徒の働きの9章の31節において、主に励まされるということですけど、ここも読みしましょうか。3、はい。こうして教会は聖霊に励まされて前進し続けたので、信者の数が増えていった。Then the church throughout Judea, and we skip to the and encouraged by the Holy Spirit. The encouraged. 主に励まされる。皆さん、主に私たちが励まされて前進する中でも励まされない状況ってたくさん出てくるんですね。まあ、ちょっとこれ恥ずかしい話なんですけど、まあ、先週、まあ、水曜日、まあ、先週ですね、結婚記念日で私たち少しあのお休みいただいてカルガリの方に行かせていただいたんですけども、でいつもまあ記念日に行くレストランがあるんですね。でそこはいつもフリーパーキングなんです。で半年ぶりぐらいになんですけども、まあ、いつものとこ止めてですね、まあ、ご飯食べて1時間半ぐらいですね、終わって帰ってきたらですね、フロントガラスに見慣れないものが貼られてるんですね。皆さん何か分かりますか？パーキングチケットなんですよ。と思ったんですよ。こうフリーパーキングだよねって真面目にしてちょっと話しながらですね、でよく見たらですね、まあ、よくよく見たらこのちょっと駐車場の雰囲気が変わってるんですね。で見慣れない看板とかも立ってるんですよ。で大きな文字で3 hours max free って書いてあるんですよ。大丈夫じゃないって思うじゃないですか。でもその下に小さな文字で only 1 hours free って書いてあるんですよ。まあコンプリメンタリーで、まあそのマックス3時間まで止めれますよって言われたんですけど、で私はその時にですね、でも実はその朝ですね、まあいつもこれ祈るんですけど、神様、あなたが私の健康を祝福し、また経済的な領域も祝福してくださいますよ、ね、もうその祈りを明確に覚えていたんです。で祈った矢先にこれかと思ったんですね。皆さん、私はでもその時にですね、もうここで心騒がしてもせっかくの記念日でと、もういろいろ思ったんです。で、まあ、主に委ねてですね、まあ、その後買い物を続けたらですね、実はまあコスコに行ったらですね、ゆいかちゃんのベイビーグッズが通常の10ドルべきだったんですね。で結果的に100ドルぐらいですね、ディスカウントもですね、得てですね、ああ神様の廃材ってここにあるんだなと私は思ったんですよ。もし私がその時で、ね、ぶっつぶやいていたらもう一日はもう台無しだった。
でも神様は最後の最後で感謝、感謝を変えてくださったと思いますね。まあ、ちょっと大きな証ではないかなと思います。ダビデがの第一サムエルの30章の中で、まあ、6節、皆さん、あそこでの話を覚えてらっしゃると思うんです。彼は文字通り全てのものを失ってしまうんです。妻も家畜も、その部下の妻たちも失うんです。で、あの6節の冒頭にこう書いてますね。ダビデは非常に悩んだ。それは悩みますよ。なぜか部下たちがそのことにダビデを殺そうとしたんですよ。でもその最後にこう書いてますね。ダビデは主の御名によって聞いた。何が起こりますか。ダビデは結局何一つ失わずに、いや失わなかっただけではない、それを取り戻し、プラス敵の分取り物まで取っていく。でそれをですね、部下たちに分配していくんですよ。で実はこのリーダーとしての振る舞いというものが、後にダビデの王国の土台を築いていきます。皆さん、全てを失うときに私たちはどこに神様の廃材があるのか疑うと思います。でもそのことを通してダビデは、後にダビデ王として立ち上がる際に部下たちの信頼を勝ち得る。よろしいでしょうか。たとえ私たちの願う方向に進まなかったとしても、ぜひ最後まで私たちは主の愛に信頼してはいませんか。必ず主は、いや私たちはクリスチャン、最後は最後の祝福を見るものにして共に覚えたいと思います。で、私たちがこの成長していく中で、そのじゃあ行き着く先はどこなのか、今日最後に一本見たいと思います。それが12節なんです。私たちが喜びを持って感謝を捧げることができる。皆さん、日々の生活の中で感謝を捧げる習慣、感謝を表すことの、そのある習慣のある方々のことに幸いであると思います。日々私は感謝を表すもので、まあ、私のように土地の中でもですね、主は感謝へと書いてくださった。で皆さん、この確信はどこから来るんでしょうか。実はこれは今日朝子供たちにですね、分かち合った御言葉なんです。それは聖母の相続分に預かる資格を私たち qualify the same verse we share for the kids ですよね。この資格を私たちは得ているから。大概の資格はですね、一度取ったら失われません。ましてやこの天における資格というのは決して取り去られることがない。それはなぜかというと、今日最後の御言葉ですね、お読みしましょうか。この御子のうちにあって私たちは贖い、すなわち罪の許しを得ています。私たちが努力して勝ち取ったのではないです。私たちが何かを犠牲を払って勝ち取ったのではない。でも御子イエス・キリストが成してくださったあの十字架の犠牲のゆえに、私たちはこの天の御国、この天の相続分を受ける資格を受けている。今日最後にですね、このことを皆さんにお伝えしたいと思います。一生懸命私たちが主にすがることが信仰生活ではないんです。皆さん、これよく聞いてください。私が一生懸命主にすがるということが信仰生活なんです。しかし、民数記の16章の5節だと思います。主はご自分が選ばれたものを何とか言いますか、身元に近づけられる。信仰生活というのは、私たちが主に一生懸命近づくものではなく、主が私たちのそばにおられるということ、主が絶えず私たちの傍らにおられるということを絶えず私たちが覚えることなんです。アメンでしょうか。ですから、これが信仰生活なんです。でもそれを私たちが見えなくなるときに、私たちはとんでもない間違いをしてしまう。神様はいないんじゃないか。でも神はご自分が選ぶもの、選んだものを近づけてくださったんです。ですから、ダビデは言ったんです。詩篇の23編の5節、神は私のために食事を整えておられる。皆さん、もし誰かの家に行ってですよ、私がもしまいちゃんの家に行って、食事に招かれていてですね、行ったらですね、ここに食材がありますから勝手に作ってくださいなんてないじゃないですか。ありますか、そんなこと。皆さん、お客様に招かれるっていうのは、そこに全てがもう備えられているんです。私が主に招いてもらっているということは、主が全てを備えてくださっている。皆さん、ここにとどまるでありませんか。日々成長し続けるということ、御霊にあって励まされるということ、そして
私たちの生活から感謝が溢れる。それはすべてこの神様の廃材を信頼する上で生まれてくるものだと思います。共にそのことを覚える一週間としていきたいと思います。ご一緒に最後にお祈りしましょう。Let us pray. 今日皆さんが受け取られたその御言葉、その思いは皆さん違うと思いますけど、その一つでも皆さんのうちに残っている思いが御言葉があるならば、この一週間、その思いが私の生活の中において表されてきますように、形となりますように、共にしばらく祈りたいと思います。愛する天の父の神様、天と地を作られた創造の下の主が私たちを選んでくださり、ご自身のもとに私たちを引き寄せてくださっていることをこの朝も覚えてありがとうございます。パウロがこのコロサイの教会に、またもしこの時代に生きているならばこのグレースチャーチに願われていた生徒たちが霊的な知恵と理解力において成長していく、あなたを知るその知識において成長していく、神様この祈りが私たちのこの教会になりますように、今どうぞお一人お一人のうちに聖霊なる励ましを与えてください。また私のうちから感謝と喜びが満ち溢れるクリスチャンへと、この新しい習慣を私たちが作り変えられていきますよ。聖霊様どうぞ私たちを励まし、助けてください。またこの朝はさまざまな事情、病によってこの場所に集えなかった兄弟姉妹をもあなたが憐れんでくださる。またその場所において、その空間において、あなたを崇め礼拝するそのひとときが持たれますように、主あなたが祝福してください。一度祝福し、主イエスキリストの皆によって感謝してお祈りいたします。アメン。 So we're going to dismiss for service today. Well, thanks for joining us again. God bless you all. 祝福しておいてください。
Do you want this stopped recording? Oh, yes, yes, please.